あとこんなのファンの皆さんに出したら面白いんじゃないかなみたいな、ちょっといただきたいなと思ってまして。いや、チキン南蛮なんですか。チキン南蛮なんですか。あ、わかりました。どうなの、甘酸っぱい感じですね。甘酢が両種類デザートで。いや、ソフトクリームは行きたいっす。マスカット系。あ、マスカット系、はい、はい、お願いします。はい、お願いします。まず1つ目にですね、チキン南蛮丼、はい、で、2つ目に、マスカットのアイス、はい、はい、2商品ちょっとご試食いただいて、はい、決めていただきたいなと思っております。まずはチキン南蛮から、お肉を2種類用意しているので、オレンジっぽくない方がですね、一応宮崎県で製造している業者さんから、ちょっと仕入れさせていただいたものになるんですけども、で、まあ、もう一つのは、まあ、オーソドックスなフライドチキンに近いような形ですかね。両方とも、下味はついてます。はい、このお肉に対して、甘酢のタレですね、はい、を2つご用意してます。ちょっとドロッとしたタイプと、サラッとした、そうですね、サラッとしたタイプ、はい、そうですね、まずお肉とタレを合わせていただいて、まあ、お決めいただければいいかなと思います。いただきます。はい、もうお肉はこっちで、お肉はこっちで、はい。あとじゃああれですね、そのサラッとした方のタレ、タレで、はい。サラッとしてる方がちょっと酸っぱめなんですかね。まあそう、若干そうですね。こっちで、こっちで、はい。これとこれで、これとこれで、はい。じゃあお肉は分厚めな方ですね、鶏の。味どうですかね、甘さ、酸っぱさ、ちょうどいいくらいですかね。はい、これタルタルソースとかあるんですか。はい、一応、はい、これからタルタル、今度今2種類ですね。OK です。練習前にたくさん、練習前にめちゃくちゃ揚げ物そうですよね、すみません。タルタルですね、具がゴロッと入ってるタイプと、まあ、あのソースの方がちょっとよりタルタル その具材が少し少ない感じの2種類ありますんで、具材そっちがそうですね、具がたっぷり入ってる方ですね。卵のキテツとかもしっかり入っているので、少しまろやかに。ちょっと組み合わせをご試食いただいて、ご意見いただければなと思います。味は一緒なんですか、これとこれ。味も若干そうですね、まあ、ほとんどあのタルタルなの で、ね、大きくは変わらないですね。少し酸味が強いタイプですかね。うわ、迷う、迷いますか。こっち酸っぱ、酸っぱいですか。あ、こっちです、こちらで、はい、はい。ヒアリングの時はタルタル結構たっぷりっていうふうには伺ってたんですけど、なんかタルタルの中にもうちょい卵入れていいかもしれないですね。ああ、なんていうんですか、もうちょっとまろやかにこう、はい、なんですかね、仕上げるような。ご飯にスクランブルエッグをあの引いたやつでいきたいということで、今あの下ご飯のところにあのスクランブルエッグもあのちょっと引いてますんで、もうそんなに卵敷かなくていいかもしれないですね。あ、本当ですか。鳥があって上と下とかにこうちょっと隙間に卵を埋めるようなぐらいの、そうですね、でいいですか。バランスは悪くないと思う。いかがですか、見た目も含めて。これいいんすかね。は迷うな、卵引こうかな。少しまろやかさ、そうですね、結構味見濃いめなので、そうっすよね、はい、敷いた方がいいっすよね。じゃあ肉の下まで卵も引いて、はい、敷きます。はい、はい、分かりました、お願いします。はい、ありがとうございます。じゃあその形で決定とさせていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。はい、はい、はい、
森下雅人投手のプロデュースメニュー、森下のタルタルチキン南蛮エッグ丼。日南キャンプで食べた思い出の味を再現、森下投手好みの甘酢だれとタルタルソースに仕上げました。もう本当にただただ自分がチキン南蛮食べて、チキン南蛮美味しかったっていう、はい、イメージのチキン南蛮丼です。宮崎でチキン南蛮食べて美味しかったんで、はい、チキン南蛮丼にしようと思いました。なんかタルタルソースとかも結構多かったので、まあ、それを多めにして、はい、作りました。マスカットのアイスなんですが、あの森下投手2021年にもですね、はいはい、大変ご好評いただいたメニューでして、そちらの、まあ、復刻をちょっと再現する形で、はい、でマスカットのソフトがですね、ちょっと以前使用してたものが今販売してなくてでなるほど、ちょっと近づけた形でちょっと作ってみたので、はいはい、ちょっとご試食いただいて。わかりました。先にこれだけ、はい、あ、もうこの白いまんまちょっと実はマスカット食べてもらうとだいぶマスカットマスカットの味がしますので、すごい、いただきます。確かに見た目よりだいぶマスカット感がいい感じですね。いい感じですか。はい、よかったです。もし良ければ一応でトッピングはもう基本前回、はい、食べていただいた時ともう同じような、もうこの3つでいきます。あ、もう完全復刻という形で、はい、こっちはバニラですよね、はい、これ普通のバニラで、バニラを、まあ、マスカット風にこうちょっと具材を合わせて、もしあのマスカット味をジャム少し、はいですね、出すならジャムも入れていただいた方が、なるほど、バニラだけの方がいいですね。バニラ、あ、なるほどジャムとバニラのあれですかね、はい、組み合わせがあまりあんまり良くないですねこっちで、こっちで、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。森下雅人投手のプロデュースメニュー、復刻森下のマスカットソフト。大好きなマスカットのソフトクリームにナタテココとゼリーをたっぷりトッピング、人気メニューを完全再現しました。当時作った時は多分夏場だったんで、そのソフトクリーム食べたいなと思った時にこう出させてもらって、まあ、その時美味しかったんで、はい、もう一度と思って、はい、でもその時栗林さんがいて、そのゼリーとかをトッピングしたりしてたんで、まあ、その時にあったゼリーが美味しかったんで、はい、トッピングしてます。応援して、はい、熱くなってる時に、はい、ソフトクリーム食べてちょうどいい感じになってほしいです。で自分が作ったチキン南蛮丼を、球場に来て多分お腹いっぱいになると思うので、食べた後に、別腹で、はい、このマスカットのソフトクリーム食べていただけたらなと思います。よろしくお願いします。森下のタルタルチキン南蛮エッグ丼と復刻森下のマスカットソフトは3月26日からマツダスタジアム飲食売店コイコートナインで販売開始です。